ノブチャンネルです。トロントののりです。ロンドンのノブです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今週はのぶさんどうでしたか？はい、今週はですね、はい、この写真の通り、私は友達の家に招かれて日本食を食べてきました。おー、いいですね。サンマ、エビフライ、明太子。めっちゃうまそう。で、あとね、これちょっと見えないんだけど、ナスのナス田楽っていうのかな。めっちゃもうパーフェクトに日本食よ。純日本食だね。で、その友達の旦那さんが某有名なレストランのシェフで、もうめっちゃもう生き返りました。私ありがとうございました。いい焼き具合だもんね、そのサンマ。本当にもう脂が乗ってめっちゃ美味しい。もう私ね、栄養吸収しました、いっぱい。栄養満点。もういい一日を過ごしました。ありがとうございます。いいね。で、のじはどうですか？のじはですね、ワサガビーチっていうところに行ってきました。友達のご両親がいて、でね、友達が多分今度来るのね、そっちの方に。でね、ワサガビーチのこれ、ご両親の家です。この庭。すごいいいね。すごいいいの。よかった。明るいし。ビーチまでね、自転車でね、5分ぐらい。いいところぐらいなのね。で、ビーチこんな感じ。綺麗。すごいね、よかった。ほんと。波もね、穏やかでね。まあ、もともと穏やかで、なんか、遠浅っていうんですか？だからそんなに深くなくて、ずーっと浅瀬で、安全に泳げましたよ。はい。よかった。はい。こういう1週間でした。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。じゃあ今週はですね、免疫シリーズ第3弾、のちの具合の悪いところからどうやって回復したかっていうお話の第3弾ですね。はい。お願いいたします。ありがとうございます。ですね。具合悪くなって、のじは一応反省したんですね。で、まあ、調子が悪くて、一番よく飲んだのはやっぱ生姜。で、生姜には生姜オールとかね、シンデロンとかっていうのがあって、それがよく効く。なんか成長作用もあるし、発汗作用もあるし、まあ、とても役に立ちました。あとやっぱりニンニクを食べたし、リンゴとか、キノコ、のじの家に食べなかったのは、まずキノコとワカメとか、海藻とかと、緑茶がなかったでしょ？で、やっぱこれは、とっても大事で、私大好きなんだけど、海藻とかはね、キノコも食べてなかった。それを食べ始めて、で、やっぱり魚も食べ始めて、小魚とか買ったりとか、で、あとお酢のものも食べるようにしました。お酢のものを作るようにしたのと、そういうふうに、あと納豆も作って、納豆も食べるようにして、で、食べました。でも、あともう一個はね、乳酸菌っていうカプセルとかを飲むようにしたんだけど、すごいね。だけどやっぱり飲まなくなって2週間とかパッケージ買って飲んでしょ、で、飲まなくなったらもうすぐ3日ぐらいした時にはまたお腹の中がね、ガスっぽくなったりとか、お腹痛くなったりとか、やっぱ下ったりとか、なんか調子すぐ悪くなっちゃったね。で、私的には結局2月終わり、3月、4月、5月ぐらいからいいなと思ってたから、丸々2ヶ月は腸内細菌全部整わなくて3ヶ月ぐらいちょっとかかったから、で、それをやっぱ回復するにはお味噌とかお醤油とか、発酵食品で、ぬか味噌とかね、そういうものをやっぱり積極的に取らないとダメなんだなっていうのがやっぱ実感しました。私の体ってやっぱり日本人の DNA をね、受け継いでるからやっぱ日本食はやっぱり大事だよね。そう、日本食をやっぱおすすめ、ね、日本人だからおすすめしますね。そう、だから命の水は塩と砂糖とレモンとかね、お酢だったから、それ考えてみたら酢の物っていうのはパーフェクトなのね。
もうすでに常にそれを取ってる感じになってるから、日本では。で、小魚とかわかめとか入ってみんながたっぷりでしょ、それをお酢で食べるから、これは本当に必要なんだなっていう感じですね。多分免疫力は日本人意外と高かったんじゃないかなって、日本で生活してる人はいいかなって思いますね。あとは、こんな感じで食べ物はそういう感じ。あと食べないようにしたのはパンとか甘いもの。これは一番腸内細菌に良くないから。そうだね。私のウィークポイントはそこなんだけど、やっぱそれは食べないようにして、なるべくグリコの青とか赤いお野菜とかを取るようにしたりとかして改善をしました。あとは卵だね。ゆで卵いっぱい食べたな。タンパク質大事だもんね。タンパク質簡単に取れるからっていうので、ゆで卵おすすめです。はい。で、あとはね、あとはこういうふうに、鼻呼吸をして、口結んで、いつも生活するときに、マスクもするけれども、マスクしないときでも口結んで鼻呼吸して、で、6秒、5、6秒で吸って、4秒ぐらい止めて、で、また6、7秒で吐くっていうのをやりました。そしたら何がいいかって言ったら、酸素がよく体の中に回るっていうのと、リラックスできる、体がリラックスできるっていうので、ぜひおすすめします。鼻呼吸でしょ、で、あとは、気候をして、最近みたいなやつをして、毎日過ごしたのと、あと散歩に行きました。散歩もね、すごく大事で、最近の私の散歩は、こういう風に、ね、綺麗な綺麗ね。小さいハの花が、ね、咲いてたりとか、雨の日でもね。いいね、なんかのどかだね。いいし、今最近子供たちがね、走り回ってるんだけど、2時間ぐらいするようにして、超具合悪い時はそんなにはね、歩けないと思うんだけど、こまめに1時間ずつでもいいから、外に出て空気をね、肺の中の空気とかを入れ替えした方がいいと思うので、ぜひおすすめします。散歩簡単でいいんですね。ね、お手軽だもんね。こんな感じで回復しますよ。はい、ありがとうございます。はい。じゃあ、のぶさんから何かおすすめはありますか？はい、私もちょっとですね、私10年ぐらいヨガをやって、10年以上ヨガをやってるんですけども、ですね、一応ロックダウン中も定期的にオンラインでヨガをやってたんですけども、昨日ちょっと対面でヨガのセッションを受けたんで、そのちょっと免疫にいいツボ、免疫にいいポーズを教えてもらったんで、シェアしたいと思います。はい。ちょっと私の体硬いんですけども、とりあえず見てください。結構胸を反らす動きが多いんですよ、この免疫を上げるのって。で、こういうふうにだんだんこう胸を反らしたりするポーズなんですけども、特に胸を反らすっていうのが、結局胸の筋肉をこう大きく広げることによって酸素を多く取り込む。で、酸素を取り込めると血流の流れが良くなるんですよ。で、それによって血流の流れが良くなれば免疫力が上がるので、そういう効果があるんですよね。で、あとは首をこう上に向けて首を伸ばすことによって甲状腺を刺激して、これも新陳代謝を活発にするんですよね。でそれも免疫代謝も免疫力がアップするので、こういう体を反らす、胸を大きくする、首を伸ばすっていうのは本当免疫力にいいので、これを皆さんにちょっとこうお知らせしたいなと思って、ちょっと写真を撮ってきました。いいですね。そうで、別にこれ以外にもいろんなもう本当免疫力にアップとかいろんなもう効果の高いヨガのセッションにあるんですけども、やっぱさっきノジが言ったように呼吸法、やっぱヨガってやっぱ呼吸法が大事なんで、ちゃんとした呼吸をしながらこういうポーズを取るっていうのがもう健康にはめちゃめちゃいいんで、ぜひすごいいい先生を選んでいただいて、
皆さんやってみてください。ね、のじもヨガ大好きです。そうで、私ちょっとあんまり体が硬いんだけど、先生みたいにすごいいいとこういう綺麗にちゃんと添えるんですよ。視力をアップしてください。はい。はい。ごめんなさい。ありがとうございます、のぶさん。はい。私一つ言い忘れたんですけど、はい。呼吸が苦しいときに、夜寝るときに、寝てるときに、仰向けで寝てたらすごい苦しくて、で、大変だったのね、ここが。多分ね、硬くなってたからだと思うんだけど。そうなのよ、やっぱり。でね、やっぱ伸ばすのはいいと思うんだけども、どうしてもね、苦しい時には横向きで寝たりとか、あとうつ伏せで寝たんですよ。で、うつ伏せで寝たらすごい楽だったから、それをね、発見するまでちょっと苦しかったの。咳が止まんなかったから、やっぱ咳が止まらない時は、横向きか、まあちょっとうつ伏せとか、なんか、ね、ポジション変えて寝てみてください。ただ本当にね、楽になったんで、皆さんもほら、もしかしてね、そういうふうに、コロナじゃないけど、こうね、例えば具合悪くなってね、寝れない時もあるので、そういう時はちょっと参考にしてみてください。仰向けでいつも寝てるからと思ったけど、生きてる時とかはダメなんだなと思って。喘息の方なんか仰向けで寝るときついんで、やっぱそういう呼吸器系の疾患がある方は多分難しいから、やっぱり横向けとか、仰向けでもちょっとこう体をこう倒して、うつ伏せが本当に楽だった。まあ、参考にしてみてください。はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。ご意見。ありがとうございました。よくなってよかったよ。はい。で、来週はですね、フリートークです。そうですね。私たち初めてのフリートークということで、テーマが、自己価値。はい。ちょっとね、なかなか難しいテーマなんですけど、これはやっぱりちょっとこう、ね、みんなもこうね、ちょっとこう、すごい興味のあるテーマだと思うんで、ちょっと私たちなりにね、ちょっとフリートークしてみたいと思います。はい。なので、お楽しみにお待ちください。それではまた来週もよろしくお願いします。チャンネル登録ありがとうございました。はい、チャンネル登録お願いします。チャオチャオ。